はいこんにちは、こんばんは。1月19日火曜日、いかがお過ごしでしょうか。お車チャンネルリップで XRP ビットコイン IoT 情報局のですね、後半のキュレーションをさせていただきます。前半について後半に夕方の夜にかけてね、後半のね配信をここからさせていただきますので、どうかねご視聴いただきますようどうかよろしくお願いします。またね、概要欄下にね引き続きリップで XRP 仮想通貨のねファンコミュニティのリンクをね貼らさせていただいております。こちらの方をご登録いただきますと限定動画ねご視聴できますので、ぜひねご登録の上ご視聴いただきますようどうかよろしくお願いいたしますね。また一番下の概要欄にはねラジオ局のねリンク飛ぶことはできませんが、昨年末からデビューさせていただいておりますラジオ局のアプリの表記をさせていただきますね。スタンド FM になります。このアプリをインストールしていただいてアプリ内でビットコインリップレクサリビ情報局と検索していただくと私のねラジオ局にたどり着けると思いますので、ぜひねご登録してフォローしていただいて、私の初めてのフリートークねプライベートなフリートークをね発信をお聞きいただければと思いますね。理想的なノードマークセミリタイアさせていただいて経済自立を図るべく理想的なライフスタイルをねフリートークさせていただいておりますので、ぜひねご登録していただいてご視聴いただきますのでどうかよろしくお願いします。それでは後半のねキュレーションを早速させていただきます。コインポンさんからニュースメーターをお借りしてキュレーションさせていただきます。ビットコイン高騰で関心高まるオプション市場とありますね。高度なトレード戦略をプロが解説とあります。ビットコイン市場のオプション考察とありますね。暗号資産仮想通貨市場でビットコインにも昨年から機関投資家参入の動きが継続していますとね。また取引量や価格の大きな上昇も相まって世界的なビットコインという投資対象に注目が集まっているようになりましたと。機関投資家が中長期的に現物を保有する動きも、出ている中、オプション市場の、取引量も、増加してきておりますと。現物の価格形成に影響を与えることになってきていますと。ここでは機関投資家がオプション市場でどのような取引を行っているかの初心者でも分かりやすいように解説されています。この機会にオプション取引を覚えていただければと思います。コールオプションとプットオプションだってね、逆に言えば先物のちょっと変化球みたいな先物取引は先物なんですが、それが権利があるかないかってことだけざっくり申し上げさせていただいて解説させていただきます。あと投機相場って現物よりもやっぱり投機的なんでもう分かりすぎちゃえばこういう先物とかオプション取引の市場っていうのは過半数を占めてるんで、ここをちょっと押さえておかなければ足元救われてしまうっていうちょっと上がればホーム発動、ちょっと下がればFUD っていう恐怖不安を煽られてしまうというそういう時に必ずこういうオプション取引とか先物が動いてるということですね。もう分かりやすい投機的ですね。ビットコインオプション市場の基礎とありますね。オプション取引がどのような取引なのか分からない方も少なくないと思われますので、基礎知識について最初に触れておきますとオプション取引とは権利の場合は先ほど言っただから先物の先物で先に買うから先物って言うじゃないですか。つまり1ヶ月後ビットコインいくらですって1ヶ月後いくらですって言って、それよりも高かったら得するし、下がっても上がっても買わなきゃいけないんですよ。1ヶ月後そう言ったら価格を言ったらそれも下がってれば損しちゃうと。それを言ったら先物ですと。その先物でもそれを権利を行使するか、権利があるかないか、権利を行使かどうかとかコールプットオプションオプション取引と言いますね。である商品原資産を2番目定められた満期日期日先の決められた期日に3回目ここです。ここがポジション取引のポイントですね。定められた権利行使価格権利ですねを買うことや売ることができる権利、プットコールと言います。コールで買う、プットで売るとなりますとこれちょっと専門用語です。これはヨーロピアンオプションと呼ばれているものを示しているんですね。でビットコインであれば1月29日にビットコイン4万ドルで買う権利を買うという権利を買うでしょ。権利を買うという取引を意味します。この買う権利を買うためにはプレミアムオプションの権利を買うための手数料を支払う必要があると上記の権利を購入したの場合、投資家は2つの選択肢を持ってますと。権利を行使して1月29日に4万ドルでビットコインを購入する、権利を放棄する放棄することも逆にできるっていうちょっと都合のいい形でもあるかもしれませんね。でも手数料がありますからその部分ですよね。2択となると、1は権利を行使して1月29日に4万ドルでビットコインを購入すると選択した条件としては、1月29日のビットコインが4万ドル以上となっている場合を行使する。それはそうですよね。高いから儲かれますから2番目、権利を放棄する場合は条件として1月29日ビットコインが4万ドル未満だった場合、手数料分は損してしまうんですよね。権利を放棄する選択になると。これはオプション取引ですと。オプションの基本的な内容については別の記事で書いてあるということでこれざっくりですね。オプション取引を利用したトレードとはでは機関投資家が行っているオプション取引を利用したトレード方法にして解説するとともに、この現物価格に影響を与えるのが解説します。ここがポイントですよ。やっぱりこれ影響がありますから現物にオプションは横文字通りリスクパラメーターというものがあると
で当時記事は触れません、詳しくはね。でトレードしているイメージを伝えることが重視しておりね、説明不足の点があることはご容赦くださいとこう言われておりますね。難しいことやらないですね。さて1月上旬にね、大きく高騰したビットコインのオプション市場では36,000から52,000ドルに大きなオプションのポジションが発生したことで SNS 上で話題になりました。52,000ドルだからその人の放棄している部分はあるということですね。52,000ドルということはね。で、下記がね、1月2日によるオプションの出来高で36,000ドルに17,000ビットコイン以上、52,000ドルに11,000ビットコイン以上の過去最大規模のポジションが積み上がっていることが把握できると。過去最大規模ですからね、どれだけ過熱していたかですよね。1月上旬で36,000ドルの価格が上方向にブレイクしましたが、以前から36,000ドルのオプションを保有している投資家はどのような動きをしたと想定されるんでしょうかと。コール買いのケース、コールの場合ね、呼ぶということで、これは買うということですね。36,000ドルの公式価格のコールオプションを保有した投資家は36,000ドル以上を超えているため、インザーマネーとなり、オプションを行使すれば利益が出る水準となりましたと。しかしね、権利行使までにまだ残りの日数がありますと。その場合ね、機関投資家を含めオプショントレーダーを行う行使として、36,000ドルを挟んで両サイドの利益を取ろうとする動きが出やすくなると。例えば4万ドルまで投資した場合には36,000ドルのコールオプションをね、10ビットコイン保有しているとした場合ね、5ビットコインだけショートポジションを作るということで、利益を一旦確定させると。これによりね、4万ドルから44,000ドルや5万ドルまで到達した場合、5ビットコイン分のオプションポジションから評価益が出ると、ね、一方で36,000の権利行使まで急落したとしても5ビットコインのショートしてたため先物でショートポジション分の利益が出るということね。これリスクヘッジって形かもしれませんね。仮想通貨市場では結果的に36,000ドルの権利行使価格までビットコイン価格が下落したため、ここでねショートポジションを買い戻すことで、オプションによる利益のチャンスはなくなったものの先物ショートでの利益が出ることになると。コール売りのケース、コールと場合から売る場合ですね。次に36,000ドルのコールをね、売却している投資家の場合、どのような行動が想定されるんでしょうかと。36,000ドルに近づくにつれて、損失をね、被る可能性が高くなるため、オプションをね、売却している数量のうち、ヘッジをしておきたいという守りに入る可能性が高くなると。そのため35,000ドルを超えていくと、オプションをね、ショートしている投資家のね、ヘッジがね、現物買いや先物のロングポジションのフローがね、出始めると。35,000ドルでロングのを作っておき、もし4万ドルまで到達した場合、オプションではね、4,000ドル負けているとしても、ヘッジの部分で5,000ドルの利益が出ていることになりますと。上記のようにね、今、こうやって言われているで、オプションでね、買った側と売った側の立場になって考えると、オプションの権利行使価格に大きなポジションが積み上がっていた場合、現物や先物に与える影響も大きくなるということは理解できるのではないでしょうか、ね。つまり大きなポジションがあるオプション価格の水準に修練、だから集約されやすいということですね。フローが出るということが理解できると思いますと。ね、上の子ちょっとが見づらいと思いますけど、4時間足なんですよ、US ドルのね、ビットコインのね。つまり2021月、今月のね、36,000のポジションが出来上がった後の動きで、上下に動きがどのようなフローができたのかが理解できるように作成しましたと。この他にはオプションにはね、いろいろな専門用語があるということを言われておりますということでね。はい。とりあえずね、先物でも権利があるかないかっていうのがオプション市場で、なおかつ先物市場も、歴史を語ってもね、あれなんですが CME の先金決済、現金決済の先物がまず2017年の12月にね、確かねローンチされたんですよ。でその後を追ってバクトが昨年一昨年ですか、一昨年の12月にローンチした8月にローンチしたんですね、現物を。で今度立て続けにこのバクトが CM のような先金決済の先物をその4ヶ月後、一昨年の12月にねローンチしたんですよ。そちら一番最初にローンチしていた2017年12月にローンチした CME の先金決済の先物が今度現金決済、バクトに合わせて現金決済同じ12月にね、一昨年の12月にローンチしたんですよ。でこれで先物のビットコインの先物の現金決済、先金決済も両方ともね、現物決済も先金決済も両方ともCME もバクトもローンチしたことになるんですよ。昨年の一昨年の12月から1月にかけて、なんですね。でオプション市場もそれに合わせて一昨年の12月から1月にかけて、昨年の1月にかけてローンチされるような市場が成熟し、その分は出来上がったっていうね、ここ1年の相場なんですね。そこに大口が入ってきてるっていう相場が、相場が市場ができたってことはそこに大口が入って、そこでより投機的にそういう取引がされるようになったってことなんですね。はい。その影響というかね、金融緩和もありますが、そこでね市場でロールオーバーしてね、そこで実際に出来高が積み上がってるってね、これ投機的な市場なんでちょっと難しかったと思いますがね、今回これからもこういうね先物とかCME って覚えてる CME の先物とかね、
オプション市場っていうのはかなりね価格に影響出てくると思うんで、その都度これからはもうそういうニュースが出た時にこのことだなと思っていただければ結構かと思いますので、まずこちらの方をねキュレーションさせていただきました。引き続きですね、送るチャンネル、リプレ、XRP、ビットコイン、IOST、情報局のご視聴、チャンネル登録の方どうかよろしくお願いします。概要欄下にはね、リプレ、XRP、および仮想通貨のね、ファンコミュニティのリンクをね、貼らさせていただきます。こちらの方をご登録いただきますと、限定動画をご視聴できますので、ぜひご登録の上、ご視聴いただきますよう、どうかよろしくお願いします。それでは以上となります。ご視聴のご時間、ご視聴、ご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。それでは、レッツゴーリップのチャンネル、ネクストバイスティッチャー。